皆さんこんにちは、めこです。今日はなんと猫カフェに来ています。何にもないよ、かわいいかわいすぎる。すごい、漫画とマッサージ機まである。あ、てか普通にベッドまである。寝れる。ドリンクバーみたいになってんだかわいいこれ食べる？あ、食べてる。かわいい。あれ、あの子も猫ちゃんなんですか？よろしかったらどうぞとかなんだ。ありがとうございます。これ欲しいのかな。一応猫さんなんですね、やっぱり。まあでも、あ、表現力がすごい。あと近い距離が。あ、やっぱり何何これ。ちょっとわかるだろ。なんか分かんない。何分かんでんだ。どういうこと？食べたいの？え、食べたいの？やばい、やだー、怖い。友達とかできた？あ、よかった。友達なのかな？本当？あ、すごい嫌がってる。なんか嫌なんじゃないかな。てか、これ店内ルール書いてある。どういう雇用形態なのかな？日当で10時5時。10時5時。この子なんだ。すごい嫌な感じ出してる。あー、逃げちゃった。本当に友達いるのかな。不安になってきちゃった。一応友達はあっては話さない。あった。エペックスとか。エペックスだと、あの子エペックスすんの？本当に、何使うんだろう。バカロール。いや、どっちなの。あー、すごいな。私より多分うまそう。あ、すごいね。あ、これもいるんだね。ありがとう。思ってた猫カフェと全然違うんだね。結構選んでる。やってんだな、多分10時5時の間で。よいしょ、いけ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 。え、めっちゃ悪い。え、嘘でしょ。よいしょ、よし。そうだ、でもマジかよ。悲しい。はい、ということで今日は猫カフェに来ました。楽しかったです。癒されました。バイバーイ。